ボルト、一体ここはどこだ。さあ、わかんねえ。それまで、何としても奴をここから逃がすな。アマドが喋ったか。ナルト、上だ。シドリ、まさかお前ごときに妨害されるとはな。まずは邪魔の入らないこの場所でお前たちを始末し、後でゆっくり渇きを探すとしよう。そう簡単にはいかねえってばよ。くおずつ行こう。無事か。貴様ならそう動くと思った。俺の計画は1ミリも狂わん。そこを動くなよ、ウチハサスケ。俺を殺せねえんだろ。どういうことだ、ボルト。アマドの話にあった真珠のことか。多分な。その計画に俺のことを利用するつもりなんだ。クナイごときで動くんじゃねえ。指一本でも動かしてみろ。やっ。逃げろ、ボルト。お前を殺すつもりはない。その点は認めよう、渦巻きボルト。お前を傷つけること自体には何のためらいもないんだ。お前は食われるんだ、十尾にな。ひどいありさまだな、ナルト。最後まで奴に食らいついて離れねえ。つまり現実的な策は何もなしか。だったら一つだけ手がないこともない。本当か？それ早く言えよ。そんな言い手があんなら死んじまうんだよ。クラマ、頼む。いいんだな。ああ、覚悟ならとっくにできてる。真珠はどの道この星に生きる全ての命を食らい尽くす。まさか奴と。その格好はもう心配いらねえぞ、ボルト。凄まじいチャクラだ。なんだその目は。いいか、わしとお前のチャクラを原料として消費しながら作られる。命が尽きるその時までだ。無駄な動きはできるだけ控えろ。モードで1分1秒でも長く稼働し続けるためのコツだと思え。
信じられん。奴と互角。来いよ、大筒木。本気の覚悟ってば、見せてやる。バカな。いつの間に、いつの間に、あれほどの力を。サスケさん、あれは。今までのあいつとは、桁違いの力だ。激しい。残念だが、お前の賭けは失敗だったようだな。なんだ、何が起きた。貴様、何をしやがった。どっちが先にくたばるか、こっからだぜ、本当の賭けはよ。だがな、命を削る、そのデメリットこそが重要なんだ。なんてことだ。威力は問題ではない、これを食らうこと。黙れ虫けら。この曲。くそ、ナルトは無事なのか。俺に分かるわけねえだろ。なんだこれ。カキ、お前のチャクラで動いていたわけか。カキ。まずい、こいつが大筒木一式、俺にまた刻もうとしてんのか、あの忌々しいガーマを。現時点で余命興奮ってところか。時が来ればすぐに復活する。お前の体を我が器としてな。行け、カーキ。おいおい、逃げられるわけがないだろう。何。投資能力を阻害する粉塵、効果はするんだが十分こと足りる。距離を取れ、カワキ。いいぞ、頼む、なんとかそのまま逃げ切ってくれ。マジかよ。俺から逃げ切れるとでも思っているのか。危なかった。このままでは拉致が開かん。おっしゃるまでだ。20秒以内に出てこい。さもなくばこいつの腹を蹴り破って殺す。始めるぞ。20。いいんだカワキ、そのままじっとしてろ。11。 あのバカ。I don't ever slow up, no I don't take shit. I
got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got no money だ。忍びにでもなったつもりか。決して何者にもなることはない。この意識の器として消えてなくなるだけの存在だ。奴が与えた右手のせいでお前は見つかり。どうでもいい。どの道お前はただの器だ。当然の結果にしてこれが現実だ。何度も肝を冷やしたがな。くそ。おっと。そろそろ寿命が尽きるようだ。加藤氏の分際でよくぞこの俺をここまで追い詰めた。待て、なんだ、カーマが、これは、貴様、どういうことだこれは。影分身の術。単なる器ごときにまんまと出し抜かれて死んでいく。七代目。驚いたってばよ。まさか影分身とはな。お前が見せたあの力のことを聞いてるんだ。なんだよ、はっきりしろよ。厄介な時空間忍術は封じた。これで貴様らはどこにも逃げられる。もしくお前なのか。ふざけんなよ。お前も自由になったのだ、カワキ。十尾に食わせる餌がねえ以上、てめえがチャクラの実を手に入れる方法は永久に失われたんだ。回答は相当進んでいたようだな。カーマそのものは消えたかもしれぬが、その体に溶け込んだ大筒木のデータは今も消えずに残っている。つまり真珠のための生贄として十分使えるということだ。お前を食わせて我が身をいただくとしよう。ウチハサスケ、貴様自分の愛弟子を手にかけるつもりか。こいつ、今の攻撃はカーマを使えば簡単に吸収できたはずだ。甘く。まあただ逆を言えば、チャクラさえ回復させればボルトの意識が戻る可能性があるってことだ。ウチハメ、どうやら感づいたな。やはり油断ならんやつ。やつの懐に飛び込み、至近距離からカトンを食らわせる。カーマで吸収するしかないほど近くからな。お前だけでも逃げ。おい逃げろ、早く。無駄だ、もうどこへも逃げられぬ。てめえはよ、なんだと。せっかくの生贄を失ってたまるか。まだ寝てる。そこまでだぜ、もうじきボルト。寝起きでまだ頭がボッとすっからよ。待て、やめろ。悪い、面倒かけた。ナルト。おい、こっちだナルト。そろそろ最後の時が来たようだ。ああ、
そうみてえだな。ひまわりやひなたに別れを言えなかったのは残念だけどな。ボルトやカワキはもう心配ねえ。でもよ、ボルトとカワキ本当の兄弟みてえだな。あいつら刺激し合ってどんどん成長してやがる。兄弟がいたらなって思ったこともあった。俺のそばにはお前がいてくれた。何感傷に浸ってんだ。お前らしくない。お前だけはわしら美獣のことを名前で呼んでくれたんだ。お前が助けてくれなきゃ、いつ負けてもおかしくない戦いばっかだったしな。犬死にだけはごめんだからな。文字通りに犬死にってな。ナルト、お前と一緒にいられて本当に楽しかったぜ。こうして一緒にくたばんのも悪くねえさ。ナルトよ、お前勘違いしてないか。わしの命と引き換えに力を得ると、初めからそう聞いてればお前は躊躇しただろう。クラマ、お別れだナルト。代償はわしの命だ。ナルト、お前じゃない。そんな目で見るな。そういうとこがめんどくせんだよ。クラマ、行かないでくれ。